構えるときに、はい、その肩の筋肉を使うっていうね、使ってっていう、うん、あのお仕事されてらっしゃったと思うんですけど、はい、普通あの力むな力むなっていうのよくね流行ってますよ。であの私も体が小さいので、うんうん、もうあの無駄な力をかけずに、はい、楽に持って楽に拭くっていうのを普通に生活して聞いてるんですけど、うん、肩の筋肉を上げるっていうのは肩を上げる、うん、その変に力が入るようなことにはならないのかなって。ならないですよね。不思議なんですけど、うん、そもどうやって無駄か変化をどういう基準で誰が判断するかっていうのがどう考えですか。力むなっていう考えだったので、あのホルンだったら結構こう内側にこう入ってくる力とか、はい、そういう、うん、全部その体にこうかかる力というのが無駄というか、うん、そういうのがをなくした方がいいのかなという考えを今思います。20年前だったら脱力なんてめましいことを言うんだって言われてたんですよね。それがなんか気がつけばどこの吹奏楽でもみんな脱力って言うと、どっちにしてもその昔 の頑張るんだ力を抜くな気合い入れろも脱力も検証してないってことですね。だからやりたいことは何かな、これ人それぞれ違います、ね、やりたいことをやるにはどんな方法があるかな、書いてあること、誰かが教えてくれたこと、自分が考えて導き出したこと、直感で思いついたこと、いろいろあるんですけれども、やりうること、やってみてどれが自分のやりたいことの役に立つかなっていうところで選び取っていくわけですね。最初から脱力って言って脱力させたことで上手くなるって結果が保証されてる条件下だと機能しますけど、そのテストを最初にしてない場合、効き目があるかないか分かんないことに乗っとってやってるので、いまいちしっくりこないとか手応えがないままっていうことは、これは脱力に限らずですね、うん、なんかそういう話なのかなって聞いてて思いました。今のはその肋骨をもうちょっと広げた方がいい、そういう時に姿勢がちょっとこうなってる時で肩を、そうですね、そのよく見てたら構える前がこんな感じで、構え終わった後こうなってたんですよ。あれって途中で気づいたんですけど、なんか腕がこうなってるなって、なんか理由あるかなって探ってたら、だから下ろしてみてください。下ろしてる時はこの体勢ないから、なんか構える途中で始まるのかなと思ったらそうだったってことですね。だから口を落とさなくても届く方法ないかしらって、でそれで探して途中で思いついたのが、あ、そうか、ここの筋肉使えるぞって思ったっていう。で試してみたらよかったから、試してよかったから採用って、あれでダメだったら違う手を考え